皆さんこんばんは。これよりスポデュケーショントークイベントを開催させていただきます。スポデュケーションでは4月の16日から18日まで期間限定イベントとしてスポデュケーションビズフェスタを開催しております。日常の社会やビジネスで活用できるスポーツから得られる様々な学びを提供していきたいと考えております。このイベントではアスリートの方々とビジネス界で活躍する方々をゲストにお迎えして対談の模様を映像にて配信していきます。そして今回のゲストをご紹介したいと思います。お一人目、カルチャーモデル著者の唐沢俊介さん。そしてもう一方、元サッカー日本代表の七海博さんです。よろしくお願いしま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 す。そしてここからは、唐沢さん仕切りの中でお二人にバトンを渡して、今回のテーマ、最適な組織カルチャーの作り方。まさに七海さんも監督も長くいろんな組織をまとめられてきた方のスポーツの視点とビジネス界の視点でいろんな話をお聞きできればと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。唐沢俊介と申します。今日はよろしくお願いいたします。そして七海さん、今日はどうぞよろしくお願いいたします。はい、お願いします。七海さんとこう直接お話できるの夢のようなことで、貴重な機会、本当にありがとうございます。いえ、とんでもないですよ。以前、僕、メルカリという会社に所属していた時期があったんですが、はい、その時に、鹿島アントールさんの経営を担わせていただくまでの過程とかっていうのも、僕もちょっと携わらせてもらっていてですね、はい、そういう意味でも、非常にサッカーであったりとか、そのビジネスとサッカー、スポーツの掛け算みたいなことは、近いところに身を置いたこともあって、今日はとても、はい、ワクワクして楽しみにしております。はい。金額交渉とかもしたんですか、じゃあ。金額あんまり交渉したって感じではないと思いますけど、そういうお話も、はい、させてもらいました、その場では。でもとてもいい、やっぱり地元に地域に根ざしたっていう形で、議論ができたので、そこはとても良かったなと思います。はい、はい、ではですね、今日はですね、カルチャーというのを一つテーマにさせていただいたんですが、はい、カルチャーモデルという名前の本を昨年私出版させていただきまして、はい、言葉聞き慣れないかもしれないんですが、ビジネスモデルっていうのはよく事業ですよね。企業としての事業のモデルとか、儲かる仕組みみたいなものをビジネスモデルで結構皆さん一生懸命設計して経営するわけなんですが、その両輪として、はい、カルチャーという組織の、事業と組織が両輪って結構言われたりするんで、そのカルチャー側もしっかりと設計しようよと、そういう試みをした本だったんですね。で、今日はそのビジネスとスポーツのこう掛け合わせるところに共通点がどこにあるのかなとか、ビジネスの枠組みがスポーツに応用できるものがあったり、逆にスポーツからビジネスにこう展開できたりみたいな、そういうことを学んでいきたいなと思ってまして、ね、選手としても代表としても10番背負われてやられてきたりとか、ね、ジュビロで監督やられていた、チーム引っ張ってこられた七海さん、ぜひお話を伺いたいということで今日の時間いただいてます。はい、ということで、結構チームビルディングだったりとかリーダーシップみたいな論点でも七海さんお話しされてるかなというふうに思ってるんですけど、はい、今日はそのカルチャーなので、組織のとかチームの文化とか風土みたいなものなんですよね。で、ちょっとカルチャーっていうとふわっとしてるので、少し言葉の意味合いとかを揃えていきたいなと思ったんですが、はい、早速伺っていきたいんですけど、そのスポーツチームにおいてなんかこうチームの文化とかカルチャーとかって結構あったりするのかなっていうのと、どんなものがあるのかなっていうところから聞いてみたいんですけど。単純にその文化でいくと、そのクラブの組織で考えたら、母体企業がありまして、その企業が持ってる、持ってた、チーム、はい、例えばヤマハとかトヨタとか三菱とか松下とか、そういう大企業の持ってる、スポーツビジネスにおける組織なのか、それとも、なんていうんですかね、言葉悪く言えば、片手間で体を動かせるやつはそっち行けよみたいな感覚なのかわからないんですけど、一番最初はね、もともとのスタートだったんです。はい、スタート、はい。それがやがて、プロ化されることによって、J リーグという組織ができて、そこに参入してくるっていう形。確かに。これがサッカー界での、組織が一つこう、
レベルアップした形だと思うんですよね。うんうんうん、で我々は小さい時から、まあ、僕が所属したジブロ磐田で行くと、ヤマハ発動機とか、はい、本田技研とかいうチームがあって、そこの試合を見に行ったり、それからそこの選手たちがサッカースクールで、静岡県内のいろんなこう地域を、まあ、サッカーをこう練り歩く感じで、子どもたちに教えていくという、まあ、これもまた一つこうビジネスに入ってくるのかなと思うんです。確かに、はい。はい、まあ、おのずとバイクを売ったり、まあ、ピアノを売ったりとか、そういう企業母体の経営の柱になっていくであろう子どもたちの、そういうこの刺激っていうんですか、そういうものを与えていくっていう意味では、そのスポーツ文化と、大きな会社との、リンクした、イベントじゃないかなと思いますけどね。確かにそうですよね。僕も鹿島アントラーズの方々とお話しさせていただいたときも、こう、やっぱり地元の特にあそこは住金、その後、市民鉄と統合してっていうのがあったと思うんですけど、はい、まあ、統合も含めて、その中で経営されてるって感じだったので、やっぱり地元にすごく愛されていて、はい、地元で働いて地元でこうスポーツを応援してっていう、そういうこう地域に根ざしてる感じがすごくあって、それも一つのこう地域の文化なのかなとかって感じがしますね。そうですね、まあ、サッカーだけで取ったらこう、そのスタジアムにお金を、どういうふうに落としていくか、クラブにお金をどうやって落としていくかってことを考えると、人のやっぱり流入が非常に大切 で、その地域の人口がどれぐらいいて、スタジアムがどれぐらいのキャパで、はい、逆算したらその近くの市町村でどれぐらい見に来てくれてとか、町に入ってきてくれてっていうのを計算しながら、多分経済的な算出はすると思うんですけど、それが1万5000人、2万人キャパで行くと、7割から8割ぐらいが地元の人が年間シートを買ってくれれば、まあ、ほとんどスタジアムは埋まる。ただ、外からの流入がないってことは、商店街とか、まあ、町のお店でリストなんで、お金を落とす可能性がちょっと低くなるとか。その辺のバランスが今ちょっとこのサッカー界では課題になっているかなと。はい、そう、監督ってそういうところまでやっぱ考えてやられてるものなんですか。僕はそういうその個人的になんか GM 的な役割も担ってやりたいっていうのを、はい、年次を重ねるごとにクラブに発信してたんで、うん、まあ、小さいことで言ったら、例えばスクールの子どもたちに対してトップの選手が 2,3 ヶ月に1回必ず教えに行く、まあ、教えに行くって言ったらちょっと言葉大きいですけど、顔見せに行って人間化すことによって、やっぱプロ選手とのその憧れ度とか、それから身近度っていうのがちょっと子どもたちの脳の刺激になるのかなとか、それから営業、まあ、セールスで言ったらスポンサーを探してくる、何千万のスポンサーを探すっていうのはなかなか難しいかもしれないけど、一番ミニマムの金額のスポンサーとか、まあ、それに近い額で露出がそんなにないところでも、はい、クラブの力になりたいっていう人を、まあ、分母をとにかく増やすってこと、うんうんうん、そういうところに特化して、いろんなところにこう目配せしながらやってたりとか、オンザピッチ以外でもいろいろ顔は出してる、それはすごいですね。まあ確かに名前もあって、こう監督さんが来てくれたっていうこともすごくこう営業という意味ではすごい強いですよね、おそらくね。あと身近で行くと、地元に僕ずっと住んでたんで、はい、まあ、知り合いもたくさんできたり、もともといたりして、うんうんうん、まあ、そのフックが僕っていうだけで、はい、その入り口が分からなくて、お金出したいけど、どこに誰にどう言えばいいかとか、どこにその我々の会社のロゴが出してもらえるのかとかっていう、そういう具体的な話になかなか入っていけなかった人たちがたくさんいたんでね。うんうんうん、まあ、その辺をうまく整理した感じですよね。なるほど。こう、今のはどちらかというと、地域含めた、こう、全体の、運営母体の会社も含めたって形だったんですが、少しこう、はい、チーム運営に落としてきたときに、はい、こう、スポーツのチームとかメンバーをこう、率いていく中でですね、なんていうんだろう、こう、運営方針としてチームの、こう、文化とか、なんかこう、すごくこう、例えば、言われた指示をすごく徹底する文化みたいなのがあったりとか、はい、あれば結構自由気ままにプレーしてる文化みたいな、なんかチームによっても組織のカルチャーの違いが出てくるんじゃないかななんて思ってるんですが、その辺とかってこう運営方針の違い、やっぱチームにありますかね。まあ、各チームはあるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、監督は僕1クラブしかやってないんですけど、現役の時は海外も含めたら4クラブやっていて、はい、やっぱ目先のその
勝利もしくはそのお金にこだわっているクラブもあれば、はい、やっぱり先のだいぶ先10年、まあ、5年10年っていうスパンスでだいたいこう見ているクラブがあれば、うんうん、もさまざまじゃないかなと思うんで、うん、やっぱりあのよく営業の人たちに言ったのがその1億をポンって1年で出してもらうよりあのどうだろうな1000万を8年間出してもらう、まあ、トータルは8000万で安いかもしれないけど、はい、継続してずっとやってもらうっていうことがクラブとしてはまあ安定という意味でも大切なのかなっていう考えにシフトチェンジした方がいいんじゃないのっていうふうにね営業の人たちは言ってましたけど。なるほど。結構そうするとチームによって目指すゴールが違うというか山が違うというか、うん、結構そこのあれですね、運営というチーム運営という意味では結構そこの違いがなんか勝利だけじゃないっていうものを結構見られたりしてるんですね。やっぱりそうですね。あのスタジアムの箱の大きさによってもあの入場料収入だけ考えるとやっぱりこうマックスが1万5000と5万人って差も全然違うじゃないですか。あ、確かに、はい、1万5000の人たちはもうそれ以上はならないと思えば、はい、他のところで努力しなきゃいけない、うんうん、で5万人のところが平均2万4000人入ったところが2万じゃあ6000人とか2万8000人とか3万人を目指せばいいっていう入場料収入の方に、うん、あの営業のパワーを持っていけばいいんですけど、うんうん、マックスが1万5000人のところで1万4000人入っちゃってるともうほとんどそれ以上はないんで違うところに努力というねあのパワーを向けなきゃいけないんで。面白い。あの監督という立場でいくと一般的にはやっぱり 勝利というのが命題というか、はい、そういうミッションとしてあのやられてるのかなと思うんですが、はい、その監督によってやっぱりチームの作り方とか勝利を目指す目指し方とかってこう変わってくるのかなっていうのと、まあ、でもやっぱチーム文化ってことでいくとこう監督が変わっても変わらないものとか、うん、メンバーが変わっても変わらず受け継がれるものとか、 なんかそういう要素もあるのか、連動みたいなものですね。そういうのってスポーツだと結構ありますか、その違いとか。そうですね、まあ、団体競技なんで、まして、1年で平均10人ぐらいですかね、あのチームの選手が変わる、入れ替わる、うん、そういう組織作りでいくと、なかなかその選手の性格、うん、それから、まあ、家庭環境って言ったらちょっと話大きいかもしれないですけど、その人としての人柄、結婚しててとか子供がいてとか彼女がいてとか家がここでとか車何乗ってるとか、そういうところまでやっぱり全てを把握するのってやっぱなかなか難しい付き合いの長さだなというふうに思うんで、勝ち点という意味ではその試合の中で3ポイントめがけて必ず、まあ1週間のトレーニング構築をしていくんですけど、まあ、それと同等に、いい組織を作る意味ではやっぱりあの自分の方にちゃんと、自分の方というか監督以下スタッフの方に選手がちゃんとこっちを目向いて耳傾けて話を聞いてるかっていうところを常時確認しなきゃいけないと思いますし、まあ、そこからこう勝つ負けるで課題が出たり、それから望むような上積み、はい、そういうところをこう積み上げていかなきゃいけないところか、まあ触らなきゃいけないところがたくさんあるなと。うんうん、ここの部分はコーチに、ここの部分はトレーナーにとか、ここの部分はフィジカルコーチにとか、あのいろいろこう区分けはするんですけど、やっぱり全てを網羅してなきゃいけないのが監督だと思うんで、はい、まあ、とりあえず一日一言運動とかいうのをこう掲げながら選手と会話して、今その選手がどう思ってるかとか、はい、誰がどう感じてるか、誰がどう調子がいいか悪いかっていうのを、まあ、自分なりに分析して判断した中で選手とアプローチしたり、もしくは極論で言ったらわざとアプローチしなかったりとか、まあ、そういうこう何ですか、人脈戦略っていうか、うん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 、そういうのはしてたつもりではいますけどね。やっぱり監督の方をしっかり向いてもらうみたいなのがこう最初は組織作っていく中では重要というか、そうですね、ごめんって感じですかね。はい、唐沢さんがご存知だと思うんですけど、ドーハの悲劇っていう。よく日本代表ではね、あのワールドカップに一番近づいた日っていうのがあったと思うんですけど、はい、あそこの時の監督だったハンス・オフトっていう監督が、うん、僕がプロに入った時にジュビロ磐田で監督をしていて、あ、はい、まあ、その監督が僕が引退する時もたまたまあの監督だったんですよね、はいはい、その引退する時にお前は指導者に向いてると、
で早くライセンス取って指導者やれっていう中で、うん、60%20%20%の622の法則忘れるなと、うん、